8月31日木曜日、マイビデオダイアリーです。今日がですね、今月10回目の発信になります。私はですね、自分にコミットしですね、世界にですね、約束してます。コミットしてます。3日おきにですね、英語同時に日本語でコミュニケーションのキーポイントを3分で発信すると、これはですねお約束です。今日は最終日になりますが、これもお約束なんですが、私はですね極力バックにですね自然環境を入れてですね、公園とか海とかですね、で私の好きなですね神社とかお寺の境内から発信することにしています。今日もですねお約束通りコミュニケーションのワンポイントをお伝えしたいんですが、今日のテーマは、我々日本人もたとえ下手であっても日本語英語でいいから、どんどん英語で国内の外人にあるいは海外に向けてご自身のオピニオンをご意見を発信しなさいというお話です。私がですね先手を切ってそれを世間に示そうと思っております。マイビデオダイアリーは同時に英語でですね、国内の外国人あるいは、韓国、台北が主ですけれども、私の講師としてですね、呼んでくださる国の人々にも英語プラス日本語同時に発信いたしております。日本はですね小中高大学と長年英語を勉強するんですが、受験英語なものでですね、グラマーとかですね、やはり文法がどうの、やはりセンテンスがどうのというですね、読み書きは上手なんですが、スピークアウトするスキルを教えていないもんですからですね、みんな外国人あるいは海外に向かってですね英語で発信するというできないというですねマインドブロック、メンタルブロック持っちゃってます。発信できない、できないことはないんです、ないんです。外国人見てみてください。タイの人、インドの人、マレーシアの人、みんなですね自国の英語で喋ってます。大してうまい英語じゃないです。日本人も日本語英語でどんどんご自身の考えを、日本人としての思いをですね発信すべきです。その先駆けを私はやろうとしております。今日もお聞きいただいてありがとうございました。さよなら、さよなら、さよなら。